て富士山のやつあんなのなかったで前。子供が登ったりするのにいいじゃん。あ、そういうこと。お、富士山登頂。おお、いやいやいや、あ、そっか、ヒールだからな。そっちに階段あんじゃんか。お、俺はどうしてもこの観覧車乗りたいの。苦手なやつだよこれ。下の覗けないやつでしょ。ほんとあんの？いや、それもそうなんだけど、ダメね、高所恐怖症の俺にとっては。超高いもん。もう心臓バクバクだよ。ほんとほんと。何？高いよね。眺めはめっちゃいいよ。でも映えてる。怖えめっちゃダメ車ちっちゃいよ。やばいなこれ。まだ降り始めたからいい。それで車がどこにあるの？俺の車ですよ。あった。ちょうど初めて見た。ありました。あれも美味しいよ。生チョコのどら焼き。わ、すげえ。てか売ってるかな。売ってないの。会計はこちらでなってる。何？高菜明太。てか少し割高なんだね。塩むすびなんか110円だって。
尺だね。ここか。受付あれどうしたらいいの。どこに止めるの？ちょっと待って、これ聞かないとわかんねえな。どうせだったらなんで？いや空いてるっつうからさ、空いてないかなと思ったけど、そうするとここで焚き火できるんですよ。焚き火と大麦ができる。ちょっと明かり足んねえか。大丈夫だよ。明かりつけるよ。あ、ええですよ。ありがとうございます。そっから取っちゃって平気だったんですよね。ああ、マジっすか。椅子持ってきてないのか。椅子はね、もう一個あるんですよ。椅子座る？あ、大丈夫ですよ。なかったら俺も出すよ。いや、いいですよ。ある？本当にある？いや、座席の下にあるんで。あ、いいよ、俺もちょっと注文。ああ、すみません。いや、優しい。ありがとうございます。あ、でも、それはそれで。ね、西東京の人がすごく多いんですよ。だから八王子、国立、福生、あ近いんで、あ、はい。で多摩川あるんですけど、多摩川って降りれないじゃないですか。あ、ダメなんです。そう。やっぱりこっちに来ちゃうんですよ。マジで。うんあ、ちょっと待って。待って、あったかくなる。出してもらえないと自力ではつかないですよね、エンジンかけたああ、俺もそうよ。ら。そうなんですよ。俺も繋いでもらわないともあ、マジですか。見えない。そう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 。ああ、62年なんだ。へえ。もうだって次の年なん元年だもんな。そうなんですよ。だから64年、63年、元年。元年だもんな。そうなんですそうだよ。平成のな。そうなんですよ。すげえ。あらー、うちの子供と一緒だじゃん。いや、いいっすね。うん。親近感なんで。そう思うとなんかね、近いよね。あれ、ここってまだあれですか、令和入ってからでしうん。で、わかんねょ。その前ってここって何だったんですえ。キャンプ場。か。あ、普通のキャンプ場だったいや、メンバーズクラブ。メンバー付き合うの。一般の人入れてなあ、そうだったんですか。会員だけの。今この RV になっては普通に。そう。どうよ。暖かくなってる。いい感じで炭になってきてるね。この状態だったら上で肉焼ける。うん。
やっべえお風呂いいんじゃないの。ここで脱ぐんだね。そうこれ脱いでもらえるのね。おすげえびっくりした。いきなり蓋開いたし。うわすげえ切手とか飾られてるのおしゃれ。そして42度設定になってすごい。るすごくない？すごくない？しかも綺麗ドライヤーものですよ。でしょ？綿棒は。ほら見てお湯張ってあるよもあ、すごい。お風呂本当に入れる。うよかった何？ねいいああなるほどね。ごめんお待たせ。あげた？乾杯。オッケー。桜色で可愛いのビール。しいたけホイル焼き書いてあるしな。 OK 豆乳。ああいいんじゃないですか。じゃあ飲むだね。ごめんペットボトルランタンじゃあこっちも取る。ラスト一つや。はい RV パークさんの方はねもう消灯時間らしいんで僕らも消灯時間でねもうセッティングできてるね。 OK